Kumusta? Maya です。Kumusta po kayong lahat? O genki desu ka? 今はセブではとっても暑いです。蒸し暑いです。でも、日本の方が暑いですね。だから皆さん、水分をしっかりとって、コロナにも熱中症にも気をつけてくださいね。さて、今日の勉強の内容はこちらです。フィリピン語の基本文型は基本的に述部プラス主部の順になります。ですから、私は教員ですっていう文をフィリピン語で直すとこうなります。グロ、アコです。述部プラス主部ですね。ですが、自己紹介の動画の時にこのような文型を紹介しました。アコ、アイ、イサン、グロ。アコ、アイ、イサン、グロ。日本語で直すと、私は教員ですという意味になります。グロ、アコと同じ意味ですね。グロ、アコ、アコ、アイサン、グロ。どれも正しいです。もっとフォーマルな時とか書く時とか、アイが入っている文の方がよく使われています。アコ、アイ、イサン、グロ。でも、会話の時によく使われるのがその述部プラス主部の順である文です。グロ、アコ。いいですか？今日習うパターンはこのパターンです。述部プラス主部です。Ready na ba kayo? Let's start. まずは今日使う単語の紹介からいきたいと思います。まずは代名詞です。アコ、アコ。アコというのは私ってことです。アコ。次はカ、カ。カっていうのはあなたのことです。カです。3番目はシャ、シャ。シャっていうのは彼女または彼のことです。アコ、私。カ、あなた。シャ、彼または彼女です。次はババエ、ババエ。ババエっていうのは女の子のことです。または女の人ですね。女子のことです。5番目はララケ、ラ、ラケ、ララケ。ララケっていうのは男子のことです。6番目はアボガド、アボガド。アボガドっていうのは弁護士のことです。アボガドです。7番目グロ、グロ。グロというのは教員のことです。グロです。8番目はネゴシャンテ、ネゴシャンテ、ネゴシャンテ。ネゴシャンテというのはビジネスマンのことです。ネゴシャンテです。ビジネスをしている人のことです。で、最後はデンティスタ、デンティスタ。デンティスタというのは歯医者のことです。デンティスタです。では、文型の方に行きたいと思います。最初習う文型はこちらです。最初の方にもう紹介したので、今は復習として考えてくださいね。例文1、私は学生です。私は学生です。これをフィリピン語で言うと、主部と述部の順が逆になりますね。ですから、先に来るのが学生の方です。学生というのはフィリピン語で言うと、estudiante になります。estudiante、estudiante です。で、その後に来るのが主部ですね。主部は私のことです。私というのはフィリピン語で言うと、アコになります。アコになります。ですから、2つの言葉を合わせると、estudiante、アコになります。estudiante、アコです。estudiante、アコというのは、日本語で言うと、私は学生ですということです。いいですか？述部、主部の順です。例文に、あなたは女子です。あなたは女子です。これをフィリピン語で言ってみましょう。まず、最初に来るのが述部ですね。この文の述部は女子のことですね。女子はフィリピン語で言うと、ババエです。ババエ、ババエ、ババエです。いいですか？で、次に来るのが
主語ですね。あなたは女子ですっていう文の主語はあなたです。あなたはフィリピン語で言うとかになります。かです。ですから、ババエとかを合わせるとこの文になりますね。ババエか、バエか、ババエか。意味は、あなたは女子ですということです。簡単ですね。実部、主部の順です。例文3、これです。彼女は歯医者です。彼女は歯医者です。これを私と一緒にフィリピン語で直しましょう。まず最初に来るのが実部ですね。この文の実部ははい、歯医者ですね。歯医者というのはフィリピン語で言うとデンティスタになります。デンティスタです。デンティスタで、この次に来るのが主部ですね。彼女は歯医者なので主部は彼女の方です。彼女はフィリピン語で言うとシャになります。シャです。デンティスタ、シャ、この2つの言葉を合わせると文が作れますね。デンティスタ、シャになります。デンティスタ、シャです。デンティスタ、シャというのは日本語で言うと彼女は歯医者ですということになります。簡単ですね。デンティスタ、歯医者、シャ、彼女。彼女はデンティスタ、歯医者ですという意味です。文型1は復習なので簡単ですね。次は文型2に行きます。次は文型1の否定文を作りましょう。これもとっても簡単です。文型2はこちらです。品で、主部、述部の順です。品で、主部、述部の順です。品でというのは家のことです。家です。品で。いいですか？例えば、この文、私は学生です。エストジャンテアコを否定にするときはこうなります。Hindi ako estudyante. Hindi ako estudyante. Hindiをつけることによって文が否定文になります。いいですか？ Hindi ako estudyante. 私は学生ではありません。例文2、彼はビジネスマンです。彼はビジネスマンです。まずはこれをフィリピン語で直しましょう。述部、主部の順なので最初に来るのがビジネスマンっていう言葉ですね。ビジネスマンっていうのはネゴシャンテです。ネゴシャンテ、ネゴシャンテです。ビジネスマンのことです。その後は主部が来ますね。彼はビジネスマンなので主部は彼です。彼っていうのはシャです。いいですか？ネゴシャンテ、シャ、ネゴシャンテ、シャ。この文は日本語で言うと彼はビジネスマンですということです。簡単ですね。述部プラス主部です。ではこの文の否定文にしましょう。否定文を作るときはこの順番ですね。品で主部、述部です。いいですか？品で主部、述部です。彼はビジネスマンではありません。彼はビジネスマンではありません。この文をフィリピン語で直しましょう。まずは品でをつけますね。品でっていうのはいいえっていうことですね。文を否定するときに使う言葉です。品でです。で、次は主語が来ます。肯定文と反対です。逆です。肯定文の時は述部、主部なんですけれども、否定文になると主部が先に来ます。主部は彼なのでシャになります。Hindiシャ。彼じゃないってことです。で、次は述部が来ますね。述部はネゴシャンテです。ビジネスマンのことです。Hindiシャネゴシャンテ。Hindiシャネゴシャンテ。これを日本語で言うと、彼はビジネスマンではありませんっていう文になります。簡単ですね。品で主部、述部です。例文3、
私は弁護士ではありません。私は弁護士ではありません。ですか？まずは、品でをつけます。品で。いいですか？で、次は主語です。私は弁護士ではありません。っていう文の主語は私ですね。私っていうのはフィリピン語で言うとakoになりますね。品でako。私ではありません。品でako。いいですか？で、最後は実務です。実務は弁護士ですね。弁護士はフィリピン語で言うとアボガドになります。アボガドです。品でakoアボガド。品でakoアボガド。品でakoアボガドというのは日本語で言うと私は弁護士ではありませんということです。簡単ですね。品で主語、実語。最後の文型はこちらです。今回は疑問文を作りましょう。実語、ば、主語。実語、ば、主語です。ばは、はいといえで答えられる質問に使うマーカーです。日本語で言うと助詞と同じなんですけれども、マーカーと呼びます。置き方は文によって違います。でも、このような文になると、基本的は代名詞の後ろにつけます。でも、かの場合は、かの前につけます。かだけです。かの場合は、かの前に置きます。例文1、彼女は学生ですか？彼女は学生ですか？この文型を使って、この文のフィリピン語で言ってみましょう。まず、最初に置くのが、もちろん実語ですね。私は学生ですという文の実語は学生です。学生はフィリピン語で言うと、エストジャンテになります。エストジャンテです。で、次は、バをつけます。バです。エストジャンテバ。エストジャンテバ。で、最後につけるのが主語です。主語は彼女ですね。彼女はフィリピン語で言うとシャになります。ですから、文はこうなります。エストジャンテバシャ。エストジャンテバシャ。エストジャンテバシャっていうのは、日本語で言うと、彼女は学生ですかっていうことです。エストジャンテバシャ。エストジャンテバシャです。例文に、私は教員ですか？私は教員ですか？このような質問をする人いますか？私は教員ですか？っていう文のフィリピン語で直してみましょう。まずは実語が来ます。教員っていうのはフィリピン語で言うとグロですね。グロです。で、次はマーカーのバをつけます。グローバ、グローバ。で、最後に主語をつけます。主語は私なので、あこですね。文はこうなります。グローバーコ、グローバーコ、グローバーコ。私は教員ですか？ということです。最後に、かを使いましょう。かの場合は、ばはかの後につけないといけないってことをさっき言いましたね。ですから、文型はこうなります。実語、か、ば。いいですか？実語、か、ばです。この文のフィリピン語で言ってみましょう。あなたは歯医者ですか？あなたは歯医者ですか？っていう文です。まず、最初は実語を置きましょう。あなたは歯医者ですか？っていう文の実語はもちろん歯医者ですね。歯医者っていうのはフィリピン語で言うとデンティスタです。デンティスタ。いいですか？で、デンティスタの後はかをつけます。あなたのことです。デンティスタか？あなたは歯医者ですか？っていうことです。で、最後にばをつけます。デンティスタかばになりますね。デンティスタかば、実語、か、ばっていう順番です。かを使うときは。
今日のフィリピン語のレッスンはこれで終わります。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。そして、Like、Share と Subscribe は忘れないでください。では、hanggang sa muli, paalam!